だいぶ上がってきたけど。そうですね。はあ。なんかさっきから僕ははあしか言ってないけど、これはすごいね。小さい祠がいっぱい。いっぱいでありますね。なんかいつ奉納されたんやろういうぐらいの。ね。もともと自然の山やったところに少しずつ作っていたというような感じなんですかね。このね、実はちょっと今日雨も降ってるんですけど、この雨が降って石が濡れてて、ろうそくの火が灯っててって、こう、まあ、鈍感な私でもただならぬ雰囲気を感じますね。この日本ならではの雰囲気ね。ちょっとこれ階段あるから、あの僕ここで待ってるから、上に何があるかちょっと見てきて。すごいね。あ、元屋、はい、いけそうっすわ。え、こっちから行きましょう。行け、そっちの行き止まりとかもう一回戻らないといけないとか大丈夫、はい、じゃあ行く。はい、遠い。まだまだ鳥居は続くんかね。いつからあるんやろういうぐらいのね。え、これなんかどこに何があるとか把握してるのかね、みんな。いや、どう、自分の分ぐらいはさすがに。すごいね。これもなんかすごいあれですね。狙って作ってたら作れないような、なんか。これはすごいとこ来たね。そうですね。あの、普段我々がいるとこが人間の世界としたら、こっちはなんかちょっと違うとこですね。そうですね。僕たちお邪魔しているような気分になりますね。こんなものもありましたね。あ、はい、ちょっと脇道にそれると、はい、何ですかこの花。ちょっとね、周りを見てるとギョッとするようなピンク色の綺麗なお花ですが、そうですね、はい、やっと私の出番が出てまいりましたですね。これ周回道と申しまして、あの、元をたどれば、皆さんがガーデニングで使っているベゴニアの仲間でございます。割と日陰でよく育って、で毎年お花を咲かせますんで、こういう山の木の下の斜面みたいなところで生えていることが多いんですが、こんだけたくさん自生しているのは私も初めて見ましたね。水辺で、しかも日陰で、斜面でっていうことでね。こうやって山歩いてるとこういう綺麗な光景にも出くわすから、まあ、楽しいですね。えらい深い山まで来ましたね。これね、あの、かれこれ1時間近く、2時間ぐらい経ってますね。ちょっと舐めてました、ね、舐めてましたね。この伏見稲荷の大山がこんなに深いとは思わなかったですね。もう鳥云々もう見えなくなってきてますね。神聖すぎて、なんか神聖な空間に体が慣れてきて、なんか何を言ってるか分かんないですね。着きました。なんか感動のフィナーレですかね。一番多いですよこれ、ね、願い事それ多いですけど。でもね、下の方はね、外国人の旅行者もたくさんいたけど、さすがにここまで上がってくると。そうですね、人減ったね。減りましたね。静かですね。2階で2例とりあえずこの植物遊戯という番組がね、末永く続いていくように。僕も一緒のことをお願いします、まあ、なんか最近ボスがちょっと、はい、あの、枯れてきてるみたいな噂も。ちょっと弱ってるみたいな。そうなんですよ。これがね、最後の回にならないようにという、はい、続けばいいな、ささやかな願いを。あとはうちの会社が繁盛すればいいな。よくありました、はい。